はい、ここではですね、最も基本的な再生だったりとかストップ、そしてループ再生に関して解説をしたいと思います。せっかくですね、こういう風にドラムを打ち込んでもですね、実際聞いてみないとわからないということもありますんで、必ず打ち込んだ後はですね、再生をして確認することになると思います。で、この時なんですけども、再生は非常に簡単です。この上のですね、再生ボタンを押すと。このように再生が開始されて、ストップボタンを押すと、そのまま停止といった形となりますね。そしてこう見ていただくと、停止ボタンがですね、頭に戻るボタンになっています。ここを押すと、こんな感じで頭に戻ると。で、ここでちょっと僕のおすすめなんですけども、わざわざここを行かなくてもですね、再生、ストップ、頭に戻す。これ全部できてしまいますので紹介しておきます。まず再生なんですけども、スペースキーですね。これを押していただくと、こんな感じで。こういった形ですね、再生が始まると。再生中に、もう一度スペースを押すと、こんな感じで停止ができます。そして頭に戻りたいときはですね、Mac の Enter、もしくはリターンキーですね、これを押していただければ一発で頭に戻ります。これを組み合わせていくと簡単にですね、再生ストップが行えると思います。またですね、ここから再生したいとか、こう決まった箇所から再生したいときなんですけども、この部分、今2って書いてるこの下部分ですね、ここをですね、ダブルクリックすることで簡単に再生ができます。また、もう一度ダブルクリックすると、そのダブルクリックした位置に戻って停止ができますね。これを覚えておくと簡単に5から再生、そして止めると、ということができます。ということで再生ストップはこんな感じなんですけども、今一小節の打ち込みになっていますんで、やはりここを何回も繰り返し聞いていきたいということが多いんですね。といった時に便利なのがループ再生となります。ループ再生させたいところをまず決めます。どういうふうに決めるのかと言いますと、今1から2となっていますよね。ここをですね、ドラッグさせることで、このようにですね、オレンジ色のバーが出てきますので、ここがループ再生の範囲となります。あとはですね、普通に再生を行うと、このオレンジ部分をですね、停止するまで繰り返すといったものになります。ここで一つ注意点なんですけども、例えば5から再生したいとしてですね、このようにカーソルをここ5小節目に持っていくと。そしてですね、再生するとですね、こういった形、再生がですね、ループ再生の方に優先されますんで、必ずこういう場合はこのループ再生をオフにする必要がありますね。で、このオフの仕方なんですけど、非常に簡単で、このオレンジ色のバー、どこでもいいのでクリックを押すと、こんな感じで消灯して、あとは通常通りですね、こういう風に再生を行えば OK といった形となります。で、このループ範囲なんですけども、簡単に変更することができます。これを掴んでですね、例えば5小節目にしたい。こういうこともできますし、この端をドラッグすることでですね、こんな感じで範囲をさらに指定することもできると。今ですと4から7までが繰り返し再生されるということになります。ということで、ここまでですね、マスターしていただきましたら、このドラムをもう少しかっこよく仕上げていきたいと思います。ぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。PC の方はスリープリークスのロゴをクリック。スマートフォン、タブレットの方は動画の下、チャンネル登録をタップしてください。